写真撮ったからバッテリーのね。
ックのケースカバーの相方は赤いバルーンの目印の総合案内所テントまでお越しください。第21飛行隊 F2 による起動飛行を行います。今帰ろうと思ったそこのあなた、これが最後です。エンジンの最大推力により離陸し、その後垂直にしたい急上昇を行います。それでは F2 による起動飛行開始です。
がX2のコンピューター制御による小重計測の素晴らしさがこのような飛行を可能にしています。最後にタッチ&ゴーを終えた X が再度着陸態勢に移り最短滑走着陸を行います。配置完了でしょうか。酸素完了でしょうか。入れなきゃないもんね。どんどん出てくるわけじゃないもん。新しい。